じゃあ前回の続きです。はーい。マリオパーティー、やってきますかね。スーパーマリオパーティー、行くぜ。スーパーマリオパーティー、うらーくっそ、孫ついたー。あーちょっと。ごめん。お腹で押すのやめてくれよ。違う、あれコミュニケーションで、うえーって。いるでしょ？鬱陶しいやつ。そうやって絡んでくるやつ、同級生。嫌いだわ。お祭りとかでさ、偶然会った時にさ、後ろから急に肩叩いてくるやつとかいたいでしょ？うえー。うえーって。嫌いなやつだわ、それ。先輩とかだったら最悪よ。ジャースみたいな。うん。あ、ジャースみたいな。何してんの？女どこで？とか言って。鬱陶しいわ。あの、カリカリのパスタ渡してくれるやつ。あれ、だいたい余るでしょ。俺はゲットしたい。1出せ、1。あ、0、0、0、0、0。よし。0は結構強くない？平方のそれ。絶対進めるじゃん。まあ、ほぼ。やられたくっそー、孫ついた自分の責任だが。やったね。お、まだギリ1。うわー、やだな、その方向なんか。あれ？あ、でも近い。うわ、めっちゃ近くない？あれ、これ下行ける？行ける行ける。すげえじゃん。お？あ、やめて！あ、お金ない！よしよしよし！お金ないやん。よしよしよし。じゃあ。バカーこれ、ぬるぬる取られるんだけど。やめて、やめてだーぬるぬる。うちのお金いいな、お金。スルスルーみたいな感じで取ってで、雑に渡すっていう。おい、へい、へい。雑なんだよな。投げてくるか。渡し方。うわ、何23コインって。めっちゃ稼いでるやん。もう22にしよう。あ、くっそ。なんだよ、ロゼッタと組めると思ったのによ。え、私がロゼッタと組むんでしょ？なんでや。だってそういう感じやったじゃん。うわ、出た。何これ。金のやつをこれ、なるべくね。ああ、取るんだ。うん。相手のも奪えるからね。え、そうなの？うん。より強い磁力のものが勝つんだよ。わかるかな？その子らへん。全然わかんない。うわ、遠くない？私の金の場所まで。ちょ。うわ、めっちゃついてる。よしよしよし。私めっちゃついてるぞ。おい、ちょ、何すんねん。あー、くそ、マジか。邪魔やなー、しかし。邪魔っす。おい、邪魔すんだ。よっしゃ。あ、負けてた。何してんの？右下がチャンアサだったでしょ？だから、とりあえずそこの進路に入ってさ。邪魔をすな。惜しかった。あと2個取って、もう行けばよかったんだ、最後、私が。うん、あ、でも10コイン行ったぞ。どうだろう、着くかな。ダッシュキノコあんで。マジか。全然アイテム使わない。ああ、やっぱりそうですよね。ナイスーよしよしよし。いいぞいいぞいいぞ。1位だもん。ああ。めっちゃ巻き上げられてるよ。人をこう、貶めるよりさ、自分が上がってこいよ。ね。ん？ん？でだ、ボムキングのヒゲすん。あれ？これついちゃうんじゃない？よかったー。あ。あ、ボムキン爆発。ほら。めっちゃ。あ、よかったー。あ、二人いるやん。めっちゃ怒ってるよ。めっちゃ怒ってる。いや、すごい。今、見たくなかったロゼッタの慌ててるとこ。そうなの？めっちゃバタバタしてて後ろで。あー、でも15コイン。やばいな。次絶対いっちゃうね、ロゼッタ。大した威力じゃないんだよな、意外と。そうなの。来たー、わしのターン。
無理っしょ。よし、使えるぞ。よし、今回は。前ミスったからな、アイテム使わずに。6出せばつくじゃん。無理で無理。つかないよ。せいや 6! あー、くそー。おぶね。ん？待って。これさ、ロゼッタから取った方がいいっていうか。いや、俺から取った方がいいよ。なんで？だって俺もうつくよ。だって22枚でしょ？うん。取る意味ある。どうせだってさ、これ10コインまでしか取れないんだよ。なるほどね。うわぁ、誰が取るのが正解なんだろう。でもロゼッタが一番近いから、チャンスがゼロを出す可能性に限ってロゼッタから取るわ。なるほどね。めっちゃ合わせてる。よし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 、いいぞ。あんな動きするんだろ、絶対。ね、なんか嫌だくない？なんか嫌だな。嫌でしょ。おらららら投げ方雑っていうね。あー、危ねえ。え、近いよ。なんか近く。腹がすって。滑らかだったね、腹が。あ、どうも、みたいな。つるん、みたいな。うん、あのマスめっちゃ良くない？なんか可愛くない？あの二人。同じ方向向いてるしさ。あ、またピーチ選ばれる率高くないなんか。うん、やっぱ、指名が多いんで、ピーチは。やっぱ、映えるしね、女の子いるとね。ゼロか。ほら、可愛くないこのマス。可愛いこのマス。ゼロ出せ、ゼロ、ゼロ出せ、ゼロ、ゼロ。4だよ、だいたい4出ちゃう。ゼロゼロあ、くそいいぞ。なんだよ。調子が良いぞ。ねえほん。よし。やばいな。勝ちたいぞ。そろそろ。いい。ヘイホが1位になった。前に、前においで、前に。下がるでしょ、さすがに。後ろには行かない。よしよしよし、来た来た来た。どこ？これどうやって行くんだろう。どうやって行くの？どうやって。どうやって行くの、これ。わ、ボムキン近くにいた。危ねえ。あ、やべ。え？何してんの？マジで。大丈夫だよ。4になる。ん？これどこから行くのが近いんだ？ん？ああ。これ一発勝負だよね、確か。そう。何ついてくる？めっちゃ押し出すじゃん、ね。早く釣り上げ。もうこれデモだからいい。めっちゃついてくるやん。わしの雲に嫌だ、この人。ね、それでいいの？ほんとに。邪魔やなぁ。え、これどうやって釣んの？よし！これだった。おぉ、なんかすごい。え、私のも大きいんじゃん。色違って、俺の。なんか私のも大きいんじゃないの？でもあの奥のやつ怪しいなぁ。あれなんか水しぶき高くない？え、俺のすごいよ。ほら。いや、私のもでかいじゃん、ほら。言ったやん、だからそうやって。こーわ。え？なんかこーわ。え？大滝さん？いや。わあ、またコインはあるのに。大丈夫かな？これどうやって行くん？こう行って。どう行って？だからロゼッタから見て下に行くじゃん、とりあえず。うん、で、その後どこに行くの？
ロゼッタから見てってどういうことよ。ロゼッタの入り口から見て。入り口って何、入り口。画面のでいいやん。画面の下の方。そう、画面の下の方でしょ。ロゼッタから見てだと、ロゼッタの視界から見てになっちゃうでしょうね。鼻を噛むようよ。言わなきゃいいんじゃないそれ。いきなり噛んだらびっくりするでしょ。そうなの、花粉症の時期だからね。これさ、マジでどっち行くの、うん、いや、それしか言わんの。え、だって、どっち行くのわかる？俺にはわかる。マジで？すごいね。キノピオヒントをほら、頼りに。わ、これさ、わかるんだわ、もう。わ、すごい遠回りじゃん。ほんとだ。うげぇ。あれ？え？あ、その塔、あ、そうやって行けるんだ。あ、じゃあ近いじゃん。うん。なんだ、ビビった。オッケー。じゃあ俺の方が近いやん。そうだよ。だから、キャンさんが孫つくことを祈るしかない。でも4、アイテムねえからな、4のサイコロあるからな、確実に4進められるんだったらでかいよね、結構。ん？マイナスマス。うわぁ、もうマイナスいくいく。先に行かないとお金あるし。いいよ、そんな頭抱えて。そんなに凹まなくていいよ。大丈夫、大丈夫。なんかいっぱい、ね。え、なんか団体だね、ここ。団体客。これがボムキングか、みたいな。あ、ツアーなんだ。うん。こんなでかいんだ、実物は。ええ、また一人呼んでよ。すごいな、こいつ。似たようなやつを。そんなに？コーラの中あるじゃん。どういう団体なんだろう、同じ会社とかかな。ボムキングツアーに参加した人みたいな。嘘でしょ。うわ、すごい、これ。おお。世界遺産に登録されるって噂だからね、ボムキング。え、生き物じゃん。生き物じゃないよ、あれ。え？あれオブジェだよ。だって、サランってやるやん。あれもカラクリ仕掛けですよ。え、そうなの？うん。本物なわけないやん。だってさ、最後の方にインタビューされる。あ！やった！孫ついてくれてるやん。え。ありがとう。わぁ、一三やりたいなぁ。あれ？はい。なんで同じ色になった今。バルーンチャンバラ？何その、ゾロミニゲームって。うわぁ、我々一人しかいないぜ。え？オッケー。だ、風船持ってる人だけぶん殴ればいいんでしょ？うん。オッケーオッケー。ルイージはめっちゃ攻めてきたんだけど、私のこと。これ、大井の有利だな、めちゃめちゃ。ね、ロゼッタを狙え！おら、おら、あれ？ロゼッタ割れてるやん。あー！よっしゃ！一騎打ち。川中島の戦い。なんでソロの人が勝ってんのこれ。団体が強いんじゃないの。役に立たないな、いつ。仲間なんていらないじゃん、そしたら。いえ。くそー、まだ2位じゃん。あれ今何ターン終わった？ あ、7です。じゃあ今日はここまでですね。はーい。いつもロゼッタの始まっちゃうっていう。でも、あ、じゃあロゼッタターン終わってからにする？次私だから。そうですね。へぇー、めちゃめちゃ好きじゃん、ボムキングの周り回るの。お。やばいなぁ。やば、危ねえ。よし、よかったー。え、15コインも入ってんの？やば。よし、じゃあ今日はここまでですね。はーい。ありゃりゃしたですね。ありゃりゃしたー。